前の方行っていただいても大丈夫です。縦が広い。驚啊！唔知點解。驚咩？你驚佢？驚佢 lift 啊！嗱，咁我哋依家要去呢度啦，未去過。啊！我哋要嚟呢度散步，係啊！我哋嚟呢度散步。咁啊，450米高啦，445米，跟住行到450米，好似好恐怖咁咯。好恐怖，真係好恐怖。佢應該唔係透明㗎，係嘛？透明嘅。Here，即係呢度係445，呢度係450，即係呢度係445啦，呢度係450啦。好恐怖，唔係講笑，唔係講笑真嘅。停咁陣先啊！30秒去到450米，30秒，由350米去到450米。奥の天井を見上げますと建物の内部構造をご覧いただくことができます。もう間もなくいたしますと正面の扉からの景色がご覧いただけます。こちらが到着いたします。ドアが開きます。指などを挟まらないようご注意ください。足元の段差にご注意ください。到着でございます。展望回廊のドア445でございます。足元の段差にご注意ください。你睇下邊？呢度嗰個下邊唔係講笑，呢度嗰個下邊好恐怖。哇！衝啊！就係咁，真係睇嘅，好殘眼，唔係講笑。仲有少少 wing 添。